現実を生きる連鎖する劇場、もう一人の私がフィッシャー。あんなにも楽しい変わったのにと悲しみに浸るのは逃げること、喪失の恐怖、消えない感覚は幾重にも重なるフレッシュインネのベル、この痛みは何よりも強く深い傷だと思っていたけど、守りたい大切な君がいなかった、一人でさまよう、霊の中芽生えた駆け抜けてく衝動、光と影の紛れもない現実を生きて連鎖する。